皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日のテーマは、今のあなたの結果は過去のあなたが作っている。欲しい未来を手に入れたければ未来の仕事を今しよう、ということについてお話をしてみたいと思います。ちょっと長いお話ですね。実はですね、昨日ちょっと私のコンサル生さんの方、クライアントさんとですねお話をしていて、その現状の結果っていうものに対して、どういう状況だったのかっていうのを、分析をしていたんですね。その時に彼女自身は、なぜそういうことになったのかっていうのは、分析はできていたんですけれども、大概その要因っていうのは、過去私の経験値だと3ヶ月から4ヶ月前に、今の状態を作っている原因が大体あるのが3、4ヶ月前っていう感じになってるんですね。ですから今回の場合にはご本人がね、なぜそうだったのかっていうのを自己分析を先にしてきたので、確かにそういうことだよねっていうのは理解ができていたので大丈夫なんですけれども、その考え方ができていくと、今は何の仕事をしなくてはいけないのかっていうことと、その日暮らしというわけではないんですが、安定的な教室経営をしていくためには、どういうお仕事を特に目指してやっていったらいいのかっていう、そのことについてですね、お伝えをしていきたいというふうに思って今日のテーマを決めました。はい、ということで、少々お時間をお付き合いいただければなっていうふうに思ってます。まずですね、なぜこの話になったかっていう私自身の経験値もねあるんですけれども、よくですね皆さんが勘違いするのがですね、今月例えば売上が足りないとかするじゃないですか。目標とかが、そうですね、教室系だとどうでしょう、月商が30とか50とかが多かったりするんでしょうか。例えばじゃあ50万っていう目標を立てていたとします。でその時に、例えば今月、もうどうやら20万とかになりそうだみたいな、30万足りないとか、そういう場合にどうにかできるのかっていう話なんですけどね。5万ぐらいだったら、1講座2講座立てればどうにかできるんでしょうけれども、その当月に数字が足りないというのを気づいて、当月中にそれを半分以上足りなかった時に埋めていくっていうのは、かなり難しいんですよね。要はその例えば教室業っていうのは、生徒さんとかがいらっしゃって、成り立つような場合にですね、予定急に開けられない方とかも非常に多いですよね。どんなにいいコースだったとしてもです。そうすると、すでにこう月末に対して、まだ月初に分かればいいですけれども、月の中旬に頑張ったけれどもやっぱり足りないとかっていうふうになった時には、挽回をするのが相当難しいということになります。それと同様にですね、当月集客して当月の売上を立てるみたいな、金額を考えた時に、これもやっぱり同じように難しかったりします。例えば新コースをリリースします。でその新コースでの売上ないしは予約人数、例えばじゃあ10人埋めたいとします。でその10人のうち、例えば発表しました、当月に。で2人だけ予約入りました、あと8人埋めたいです、当月中に、というふうになると、これもやっぱり売上が足りないっていう話と全く一緒で、当月の当月に発表してあと8人っていうのはすいませんやっぱり難しいんですよね。だから当月にリリースしたものを当月埋めるっていうのは、割と博打と言いませんけれども、行くか行かないかは賭けに近いっていう状態になるので、
取り戻しをしていくのが期間が短くてタイトって難しいっていうことなんですよ。ですから例えばよくご相談とかも受けるんですけれども、思ってた人数が埋まらなかったので、どうにかしたいですっていうのを当月月初にご相談いただいて、月末にどうにかっていうのは、いくらアイディアとかを渡したとしても、1回ぐらいはうまくいくのかもしれないですけれども、2回3回って同じようなやり方ではうまくいかないんですね。同様にその足りないっていう数字が、例えばその時の月初に見えたとして、その残りの何十万とかを、残りの1ヶ月内の切った、例えば3週間で埋めたいとかっていうのは結構難しくなってくるんですよね。このメカニズムをまず知っててほしいんですよね。だから、集客がうまくいかないっていう方のスパイラルは、大概当月頑張って当月集客してるケースが多いです。リリースしました、埋まらなかった、厳しい、どうしよう、一生懸命宣伝告知活動した、埋まらなかったみたいな形で、だからずっと埋まらないスパイラルがずっと続くんですよ、そういう方って。行動のパターンが当月動くっていうパターンになっているからです。だからこれをサイクルを少しずらすんですね。例えば3ヶ月前に発表するとか、3ヶ月前から、その新しいコースとかを少しずつこう告知しながら、2ヶ月前にグランドオープンとかいうふうにして、本当に動かしたい月よりも2ヶ月から3ヶ月前には発表が終わっていて、集客もやっていくっていう、そのタイムラグが、成約率にもすごく関わってきますし、仮にその発表した当月でうまく埋まらなくても、翌月とかも埋めていける可能性がありますよね。そうすると、その期間とスパンが長ければ長いほど、いろいろとこう打つ手のバリエーションも増えるので、結果として埋まりやすくなっていくんですよね。だからちゃんとできている人のスパイラルっていうのは、やりたいことっていうか、もうグランドオープンとかがあった場合に、それより2、3ヶ月前にはリリースをしていて、それを集めながら本番を迎えるみたいな、この余力がだいたい2、3ヶ月前にあるっていうのが、当月中に動く人のスパイラルと一番大きな違いになるっていうことです。ということは、さらに言うとですね、2、3ヶ月前にそれを動くっていうことは、例えば告知発表が2、3ヶ月前だったとしたら、その前にはその発表するための土台とかコンセプトとか企画とか、そういうのが全部決まってないと当然発表できないですよね。写真の準備とかウェブサイト作成とか。そうすると、さらにもう1ヶ月、ないしは2ヶ月、だから3、4ヶ月前には着手していないとダメっていう、この全循環っていうんですかね、いい循環のタイムラグがだいたい3ヶ月から4ヶ月必要なんですよ。だから先を見据えた仕事ができてるかできてないかっていう話が、この逸話の中に隠されているわけですよね。私は割と計画的にやる方でした。だからそれは会社員時代に、シーズナリティを読みながら売上数字を追いかける、数字の方の管理の部長でもあったので、読み込みは半年前とかに読み込んで仕掛けていく、場合によっては1年がかりのものとかもあったので、前倒しの感覚っていうのが割ともともとあるタイプの人間だったんですね。ですから、その感覚を番教室に入れていたので、前倒し前倒しで動いてはいたんです。だけれども、一回ですね、私の計画通りにいかなかった時が、起業3年目の夏です。すべて順調に計算通りにほぼほぼ、予約が埋まっていたものが、ピタッと予約が止まった時が一度ありました。1ヶ月に一度もコースの予約が入ってこないっていうのが初めての経験だったので、すごくびっくりしたし焦ったんですね。
だけれども、理由は分かっていたんです。7月だったんですけど、その7月に頑張らなかったから予約が入らなかったんじゃないんですよ。頑張らなかったのは3月とかなんです。2月とか頑張らなかったっていうか、基本言い訳は私はしないし、それはもう自分の中で分かって受け止めてることなんですけれども、頑張れなかったっていう、家庭のこととかですね、実家の方の部分でいろいろとごたつきがあってですね、そちらの方を解決するために動いていたりとかして、要は気持ちを取られたんですね。でそれによっていつもルーティーンでできていたことができなくなった。それが小さな話なんですけど、当時私にとってのブログの更新とか、そういったフェイスブックでの情報発信っていうのは、その私の集客を支える、当時の私はですよ、その後の私はメルマガとか、違うものとかでも自分の集客を支えることになってるんで大丈夫になったんですけど、当時の私は一日も欠かさずそれをやっていたので、それが例えばほぼ1ヶ月止まるに近い状態、例えば1週間に一遍の更新とか、そういう状態になってしまうと、どういうことが起こるかっていうと、それが3、4ヶ月前の仕事をいつもやっていたことが止まるわけですよね。だから集客ができてない月ができちゃったわけですよ、未来の集客がです。そうするとその結果が出てくるのは夏なんですよ。でその時には普通にブログも書いていたし、普通に動いていたので、できてるような気持ちになってるんですけれども、その当月っていうのは大概その前の前の前の月、3ヶ月とか4ヶ月前の自分の活動の結果がただ出てるだけなんですよね。だから今日そういったね、クライアントさんとも話をしてたんですけど、その月にうまくいかなかったっていうのは大概3、4ヶ月前に原因があるっていう話を、私がお話しした時に思い当たることがあるっていうのをおっしゃってまして、やっぱその時すごく忙しすぎて、2つの仕事を掛け持ちしてて忙しすぎて全然集客活動がおろそかになってましたっていうことを言っていて、だから今がこういう状態になってるっていう、ただそのこういう状態になってるっていうのを自覚していることができていれば、例えばそうですね、5月とか6月にその直近の分のものもきっとうまくいかないっていうか、あまりこう入ってこないだろうっていう予測において違うイベントを立てるとか、違う手を打つとか、そういうことって本当はできたはずなんですよ。だけどその月はその月でフルで頑張っちゃってると、過去の自分の月が未来にそんな風に来るなんてっていうのは予測しないで動いてしまうんですよね、過去の私がそうだったように。なので勘違いをよくされてるのが、今月頑張ってるんです、だけれども行かないですっていうのは、今月の原因のせいじゃなくて、大抵3、4ヶ月前の原因だっていうことなんです。なのでその方に私が言ったのはですね、今月の仕事の成果と結果は、ほぼ消化試合に近い、要は過去の幻影と残像が残ってるだけなんです、今っていうのが。だから今やるべきことは未来の仕事を作ることをすると、その月の仕事を今やってることになるので、このサイクルを作って上手に作っていくことができる人っていうのは、仮に少しうまくいかないとこがあったとしても、リカバリーする期間があるので、結果うまくいっていく可能性があります。なので今月厳しい、うまくいかないっていう人は、その3、4ヶ月前の自分の行動をちょっと振り返ってみてほしいんですよね。そこに絶対に原因があります。今月ダメだから今月ダメなんじゃないんですよ。だからこの、そうですね、動画を聞いてちょっとゾッとする人がいるかもしれないって思うのが、今もし停滞していることを今月やっているとしたら、多分その成果と結果は未来3、4ヶ月後に出てきます。だから挽回しようと思えばまだ今は変えられるんですけれどもね、3、4ヶ月の仕事を今やってるみたいなイメージを考えていただけるといいかなっていうふうに思うんです。だから今は未来の仕事をやってるので、今の仕事は過去の自分が作ったものなんで、なかなか挽回するの難しいです。だから今頑張ろう、未来の仕事をです。でもちろん今の仕事はやるんですよ、未来過去に作った現状なので、そのルールに沿って動いていくので、
今だからモチベーションが上がらないとか、先の仕事なんて考えられないっていうことをやっているタイプの方は、ずっと毎月毎月、集客とか新しいこととかに取り組み、そして集客が追われるようにしてやらなくてはいけないので、結果ずっとうまくいかないっていう、どこかでだから時間軸のスパイラルを変えなくてはいけないので、その変える時に2、3ヶ月は2倍の負荷がかかります。今までのやり方のやっちゃってるものと未来の仕事と同時に入れ込んでいかないといけないので、ただこれどっかで一回やらないとですね、その先がないので、厳しい部分はあるかもしれないんですけれども、少しこう時間軸をずらした仕事をするっていうことと、現在は未来の仕事をやるべき時期で、過去の結果がただ出てるだけっていう、淡々と受け止めるみたいな、そんな感じですね。だからあまりこう気持ちの浮き沈みもなくやれていける方がうまくいきます。それを私は3年目、事業を立ち上げて3年目の時に学びました。気持ちのメンタルのブレがそのまま業績に直結するんだな。だからメンタルのブレがなるべくないようにっていうことを心がけるようにしたのがまず第1点です。あと第2点が、常に未来の仕事をし続けるっていうのがやはりしんどいので、数字が見えるような、ある程度こう未来に向かって固定していくものが見えるような事業の組み方がいいっていうふうにその時すごく思いました。だから今月頑張るから、ないしは3ヶ月前に頑張ってるから今があるっていうんじゃなくて、もうちょっと長いスパンでほぼ、来月の仕事の出来高がもう見えてるみたいな、そういう仕事の組み方がいいなと思ったので、定期収入、定額課金のモデルですね。私が現状やってるのは月額課金のモデルですが、全ての教師の先生がそれができるとは思わないです。だけれども、例えば動画コンテンツの販売であったりとか、自分の分身に稼がせるとかですね、そういった別立ての収入源を持つっていうことも同時並行に動かしていくっていうことで、それが見えてくるモデルをきちんと作ることができたら、その人数にもねよりますけれども、例えば3,000円の、月額で払ってもらえるサービスを提供するコンテンツをきちんと作ることができれば、100人集められれば30万が見えるので。そのあたりはね、すごく多分普段アクセクしてずっと頑張り続けなきゃいけないっていうことよりは楽です。で、その型路線があったとすると、100人っていうのがいきなり翌月100人全員いなくなるっていうのはほぼありえなくって、離脱率をどれぐらいで計算するのかっていうのはあるんですけれども、10パーだったら10人いなくなる、20パーなら20人っていうレベルだったとしたら、80%は出来高がもう残ることになりますので。そこはそこまで屋台骨が揺らぐほどの、ものではないですね。ですから徐々にでも構わないので、その固定収入が得られるような別の柱も一緒に作れないかっていうのを考えると、その日暮らし的な毎月頑張らなきゃいけないっていうスパイラルからは、おおよそ外れていくと思います。私が現状、その月額会員のメンバーとかを持っている部分が、収入の、ほぼ8割を確保しているわけなので、翌月の出来高、要は前月に翌月の仕事の出来高も見えている状態なので、その中の確定的に入ってくるお金が見えていれば、投資と言われる部分の新規事業を作るっていうチャレンジもできます。見えてますから、その翌月の動きが。あとはその集客をものすごく激しく毎月やらなくてもいいっていうことです。当然その皆さんがやめないように維持するコンテンツを作り続けるっていう必要はありますけれども、集客をし続けるのとコンテンツ作り続けるのだと労力が全然違います。もうそこにいらっしゃると分かっているメンバーのためにコンテンツを作るっていうことと、全く見も知らない人を集めるためにコンテンツを作るっていうのでは、労力のかかり方が、極端に言うと10倍ぐらい違う感じがありますね。ですから、その固定モデルが手元にあればですね、
チャレンジができるということです。時間も作りやすくなる。要は集客に取られる時間が減るので、その会員の皆さんとか本当にそのコンテンツを必要とする方のために時間を取って作っていくことができるので、まあ、今こういうふうに録画しているこの時間も毎日取ることができているのは、その安定的な集客というか、まあ固定収入が得られるようなモデルを作ってやっているからっていうのがあります。ですから今日お伝えしたいことはもう2つで、1つは今頑張るから今の集客がどうにかなるんじゃなくて、過去の自分が今のことをやっているわけ、作っちゃってるんですね。だから今の自分は未来の仕事を率先して作らなくてはいけないっていう、この時間軸のずれを把握することっていうのがまず1点です。うまくいかせたかったらですね。もう1点は翌月の出来高がもうすでに見えているビジネスモデルを組むっていうことです。そうすると集客をすごく汗をかいて、アクセス頑張ってどうにかしなきゃいけないっていう状況からは脱却することができるので、そんなこう時間と、収入を得る稼ぎ方の関係性を今日はちょっとお話ししてみました。ちょっとね、過去と現在と未来が入ってくるんで、少しこうマインド寄りのような、少しちょっとだけ不思議な話に聞こえるかもしれないですけど、理解できる方はすごくストンと理解できると思います。うまくいかない経験をしたことがある人が3、4ヶ月前の自分を振り返ればどうだったかっていうのは多分わかると思うので、そんな振り返りの材料にこの話を使っていただければというふうに思いますので、ご参考に。それでは。